はいどうも、宮田です。お疲れ様です。今上里のパーキングエリアに着いたんですけどもね、お風呂上がり早速ポカポカしてご飯食べようかなって思ってるんですけど、その前にね、このカーテンレール、これよくみんな見るよね。これカーテンのフックとこのピン、これがねよく外れるんですよ。でこれを今からねカーテンをつけていきたいと思います。フルカーテンできへんのよ、これがないと。まあ、どんな状況かというとこんな状況です。ドン。はい、ということでね、このカーテンレールをね早速つけていきたいと思います。1個だけやけどね。よっ、これがねまたねあれなんよね、このミラーっていうか、このバックモニターの後ろにあるからさ、レールがごっつ入れにくいの。これどこ、これよっ、ここか、これな、めちゃめちゃ入れにくいわこれ、ほんま。橋がいるわ、橋。この橋を使わんとちょっとしんどいな。よいしょ。もうせっかく唐揚げ弁当を温めてもうたのにコンビニで冷えてまうわ、ほんま。よっ、あー、ね、こんなところのバックカメラ、こんなやっぱカーテンつけにくいやん、ほんまに。やりにくい、めっちゃやりにくい。鉛筆でこれ、ほんま、お、いった、いった、いけいけ、あかんやんか、斜めになってる。もう全然あかんやん、もうイライラするわこれ、ほんま。何回も何回も外れやがって、ほんま。このモニターこれ撮れへんのか、このバックカメラがなかったらやりやすいんやけどな。あー、もうやっぱ割り箸か、ほんまに。ああ、ほんまに何やねんこれ、もう。わっちわからん、こいつら。何やねんこれ、ほんまに。いや、もう。ほんまに、早飯食いたいのに。フルカーテンできへんやんけ、ふわっと見えへんし。あ、もうなんやねん、もうこれフックとフックとピンが分離してしまったっていうね。どないなってんねん。あ、こうやろ、ここまで来て何で入れへんの、おかしいやろな。はい、みやたんがどこまで怒るか実験中、イライラモード。あ、いけた、いけた、うわ、いけましたよ、いけた、いけた。あっつ、めっちゃあつ、めっちゃ暑い。もう暖房つけて汗かいたわ、ほんまに。よっこいしょ。あー、やっと行けました。このミラーのこの裏側やからな、ごっついやりにくいんよ、ほんま。明かりないしな、わかりにくいな、これな。この裏側にあんねんな、このピンの、このモニターの裏な、うん。でまあカーテンがまあこう、カーテンがもう離れてる状態なんで。はい、そしたらね、これでねカーテンレールピンなんとかつけてたんで、カーテン閉めていきたいと思います。よいしょ、あっつ、でも暖房熱いわ、
28度やって、熱々、イライラ、汗かくわ。で、こいつをここにカーテンを止める。おっしゃ、できた。で、あとはここの後ろ通してマジックテープで止める。で、あんま行き過ぎたらここね、金具っていうか止めるやつがもうないから、あんまこっち行き過ぎたらまたこれレールから外れんのよ、右側。うん、みんなもこんな経験あるやろ。ほんまにカーテンのフック外れた時入れんの大変。よいしょ、 OK？ OK やな。よし、これなんかこれ外れんな、これ。よっしゃ、 OK。 よっしゃ、これで OK ですね。これで OK ですわ。あっつ、あっつで、あー、はい、それからね、この唐揚げ弁当、今日はこれを買ってきましたよ。唐揚げ弁当今から食べるよ。ちょっとぬぬくなったな。所沢で温めてもうて、で上里のパーキングまで頑張って走ってきたけど、やっぱぬるくなるわ、ご飯。はい、それでは唐揚げ弁当を食べていきたいと思います。お疲れ様です。そしていただきます。いや、やっとや、ご飯。まあ、おいしい。昨日はね、徳島行ってきてね、淡路島も抜けてね、久々に淡路島の、ね、海、上から見る海が良かった、うん、うんうん、で、これ今ご飯食べてるけど、これ食べ終わったら大体そうやねんね。長距離行って走ってる時に食べると眠たくなるから、もう大阪から東京まで走ってまうんよ。んで宇佐美で燃料入れて、でご飯コンビニで買って温めてもうて、でパーキングの寝床ついてから食べると、ほんならもうお腹いっぱいになって睡魔来てももう寝るだけやから、居眠りで事故とか最悪やからね、うん、で食べたら宮田ん人より睡魔がご飯飛んだな。食べたら人より宮田ん睡魔がすごいのよ、うん、めっちゃ睡魔来るからあかんねん、ほんまに。結構おにぎり1個食べて走るだけでも結構睡魔来るの。じゃあこんな弁当ね、唐揚げ弁当こんなん食ったもん絶対よう走らんもん、うん、これ自分で分かってるから、うん、でそこまではいいんやけど、あ、っていうか唐揚げ、ああっていうか唐揚げマヨネーズかけるの忘れたわ。マヨネーズやな、マヨネーズかけならあかんな。マヨネーズ、わあ、よいしょ、よいしょ、マヨネーズやな。あー、しまったな、マヨネーズもったいないな、あったんやな。結構宮田もマヨネーズ好きでね、意外に、うん、こんな感じで、よいしょ、唐揚げにマヨネーズ、うーん、おいしい。ちょっと唐揚げって誰考えたんやろな。めっちゃ美味しいよ。唐揚げ嫌いな人っておるんかな。うん。ヘッドの車幅と消すの忘れとった。うん、あ、美味しい。まあツイッターには上げてるんですけど、ウサギの動画を。アップロードするよってツイッターで告知してるんですけど、まあついて今走ってきて、風呂入って、まあ眠たい中走ってきてね、まあご飯食って、ああ、やっとお腹いっぱいってなって、ここで編集するわけですよ、ちょっとね。ほんなら、何が起こるかというと、そのまま寝落ちしてしまうというね、編集しながら。うん、だから、このまま一回寝ようかな思うんですよ。だから、起きてから、ちょっと編集するっていうね。
じゃないと今編集してても絶対寝てまうもん今。いつもね編集してそのまま寝てまう。まあそうやわな、眠たいわな。冷たこう中に入ったで、うーわこれ、あ濡れたった、これほんまもう冷たいよこれ、どないすんよこれほんまに。この上下のパジャマまだ皿やで、まだ皿やで、買ったばっかりよ、うん、買ったばっかりのパジャマやのに本当に嫌になるわ、ほんとね。はい、ってことでね、今日はね、あの上里のパーキングエリアで、8時間空けて、それからね、またどこだったっけ今日は、まあ、高崎とか、まあ、あの辺積みに行ったり下ろしたりなんやかんやして、それから下ろし先は神戸です。はい、もう徳島とかじゃないから、まだ神戸ね、あのポートアイランドの方やから、まあ、まあまあまだ近いからええかなみたいな。夕方の16時30分か、もしくは17時ぐらいに、まあまあ、出発しようかなっていう。で、まあ荷物を積んだり下ろしたりなんかして、これからまた夜遅くにね、まあ神戸に向かって、ポートアイランドに向かって走りたいと思います。うさぎの編集の方はね、今からちょっとだけやって、もう睡魔が来たらすぐやめて、寝ます。で、起きてから、また編集するっていうことですね。はい、ということで、皆さん今日もお疲れ様でした。また、うさぎの編集今日アップロードしますんでお楽しみに。それでは今日はゆるい動画でしたけども、この辺で皆さんねんねします。おやすみなさい。皆さんお疲れ様です。またねー、バイバイ。うーわっ。